それが緩和されたことでレイヤー数が大きく増えたのである。こうやって書くだけでほぼ直線を引くことができるようになるのである。我は最果ての魔王ディープブリザードである。今回は大型アップデートが来たプロクリエイトバージョン 5.2、 その中で特に魔王目線で気になった新機能を中心に、このバージョン 5.2 にどのような機能が実装されたのかというのを紹介していこうと思うのであるぞ。イラストを描くだけではなく、特に今回は漫画コミック系を描く方にとって大きなアップデートが来たと言っても過言ではないので、興味のある方はぜひ最後まで見ていただけると嬉しいのであるぞ。またこのチャンネルではプロクリエイトに関する動画を多数投稿しておるので、興味のある方はチャンネル登録をしていただけると嬉しいのであるぞ。ではプロクリエイトがアップデートしたことで大きな恩恵を受けたのが M1 チップ内蔵の iPad Pro シリーズである。2021年に発売された iPad Pro は M1 チップという Apple 独自の CPU が搭載されておるが、使用できるメモリの制限があった。それが緩和されたことでレイヤー数が大きく増えたのである。こちらがアップデート前のバージョン 5.x のプロクリエイトで、 A4 サイズ解像度350の場合の最大のレイヤー数である。最大のレイヤー数は66枚となっている。こちらがバージョン 5.2 にアップデートした際の最大のレイヤー数である。この通り84枚と使える最大のレイヤー数が大幅に増えたのが分かったであろうか。この最大のレイヤー数も使用しているメモリーやモデルによって上下はあるとは思うが、今2021年モデルの iPad Pro を使っている方であれば、より創作を自由に、そして描きたい絵を描きたいように描くことができるようになったというのが分かったであろうか。こちらが Procreate バージョン 5.2 の画面である。こうしてみるとこれまでのプロクリエイトと何一つ変わらないようではあるが、この画面一つをとっても様々な変更や追加がされているのである。それがこちらのブラシサイズや不透明度を決めることができるバーの、ここにブラシサイズや不透明度を記録しておくことができるという機能なのである。どういうことかというと、こうやって太さを変更する際にこのバーをタップすると、ここに十字のマークがついているのがわかるであろうか。この十字のマークをタップすると、ここに青い矢印がついたマークがついたであろう。こうすることでこの線の部分をクリックすると、自動でそこにブラシサイズのバーが行くようになり、例えばこうやって大きいサイズで書いた後にワンクリックで使っているサイズに変更することができるのである。ちなみにこれは一つのブラシにつき、このように4つ登録することができるので、太いサイズ、中くらいのサイズ、細いサイズ、そして極細の線と、このようにいつも使う太さのブラシというのをここに登録しておくことができるようになるのである。同じように不透明度サイズも最大で4箇所追加することができるので、自分がよく使うサイズや不透明度などをここに登録しておけば、いちいち細かく調整をし直したり数値を細かくいじり直す必要もないので非常に楽なのである。ちなみに解除の方法は、登録したバーのところのマイナスをタップすれば消すことができるので、いつも使っているブラシや今回描いている絵に合わせて変更してみようなどと、使いやすく自由にカスタマイズができるようになったのであるぞ。また細かな変更点、そして嬉しい変更点として、このカラータブのパレットのところにカードという項目が追加された。これを押すとこんな感じで様々な色を使ってこうやって移動したり、これを長押しすることで削除するということもできるのである。このカード機能でおすすめの使い方は、このパレットのカードの右上にあるプラスボタンをクリックして新規パレットを作成を押す。そうすると一番上に名称未設定の新しい何も入っていないパレットが作られるので、
ちなみにこの名前の部分をダブルタップすると名前を変更することができるので、このように名前をつけたら、自分がよく使うカラーを選んだところで、空いている部分をタップすると、このように自分が使っている色を登録することができるので、これでダブルクリックして、このようにいつも使う色というのを登録することができるようになるのである。このように使いたい色を登録しておけば、その色をタップするだけで色を変更して使うことができるようになるのである。色使いを細かく管理したいというものは、このパレットのカード機能を使ってみると良いであろう。ブラシの機能に新たな項目が追加をされた。今回ちょっといつも使っている魔王鉛筆を参考にしてみようと思うのだが、いつも使っているブラシをタップすると、ブラシスタジオというのが出てきて細かく設定することができるのである。まあ、ちなみに、このブラシについてという項目を押すと、我の顔と名前、そしてサインがついてくるのである。まあ、それはともかくとして、手ブレ補正という機能の手ブレ補正というところがついておるので、この強度をマックスにすると、こうやって書くだけでほぼ直線を引くことができるようになるのである。まあ、これをじゃあ戻すと、まあ、こうふにゃふにゃふにゃの線になるんだが、この手ブレ強度をマックスにすると、この中でピシッと。普通であればクイックシェイプの機能で、こうやって 0. 何秒か待つことで、まっすぐに線を引き直すことができた。ただこれもちょっと時間がかかるし、何度も何度も繰り返し直線を描く際には面倒ではあるので、そこで先ほどの手ブレ補正の強度を最大にしたものを使えば、こうやってスッとまっすぐに線を引くと簡単に直線を引くことができるようになるので、こう細かいシーンとかでちょっと簡単にパパッと線を引きたい時とか、こういう風に線が引きたいなという時などに、この手ブレ補正をマックスにしたブラシを使えば、ちょっとした直線を引きたいという時にわざわざクイックシェイプの機能を使わなくても済むというメリットもあるので、よく使うブラシなどを複製してこのように手ブレ補正をマックスにしておくと良いであろう。また今回から設定画面のプロクリエイターの項目で、シングルタッチジェスチャーのコンパニオン、そしてフィードバック音というのがついたので、こちらにこうチェックを入れておくと、この通り画面に新たなパレットが追加された。これはこうやって移動することができるんです。ちょっと置いておいて、これの移動というボタンを押すと、今音が鳴ったの分かるかな、ペコンって、このようにしたところで、でこの状態で指で触るとこの通り画面を指1本でドラッグすることができるようになった。また拡大縮小を選べば、こんな感じで指1本で拡大縮小と、まあ、あとは回転をすることができるようになった。多少斜めでも手を離せば水平垂直になるので、そこは安心していてほしいのであるぞ。こんな感じでやり直すや取り消す、そして画面に合致するようにセットするというのも簡単にできるようになったので、例えば両手を使って絵を描くことができない、複数の指を使ってタッチジェスチャーをすることができないという方でも、プロクリエイトを使いこなすことができるようになったのである。また音で補助してくれるという機能もついたので、様々な方により使いこなすことができるようになったというわけなのである。ではプロクリエイトバージョン 5.2 の特に注目をされているアップデートを紹介しようと思うのである。上のメニューバーのアクションのアイコンのヘルプのところに新機能という項目があるので、こちらをタップしてみよう。するとこの通り、プロクリエイトの新しい機能をこう紹介してくれる項目が出たんであるけれども、これのモデルパックというのをクリックしてダウンロードしてみよう。するとこのギャラリー一覧にサンプルの 3D モデルが8つ取り込まれているのがわかるであろうか。これの今回ちょっとこのソーダ缶を読み込んでみようと思う。こんな感じで上にメテテオルがメッシュを選択できるとあるので、ちょっと今回この本体の部分をクリックするとこんな感じで選択された場所が青く一瞬光るので、であとはペイントツールと同じように指1本でモデルの回転、2本でモデルの横軸などの回転で、2本指で移動もできると。でこの状態で
こうやって書くと、なんとこの間に当たり前のように 3D ペイントを施すことができるようになったのである。もちろんここにあるブラシであれば使うことができるので、こうやってアクリルで塗ったりとか、エアブラシで一気に見えているところ全部を塗りつぶすということもできるのである。で、この上の缶の部分をしたければ、缶の部分を指でこうやってタップしてあげれば、このように、その部分だけをまた塗ることができるようになるのである。また別の場所を塗りたければ、指でタップして、ペンで書けばよい。と、こんな感じで、かなり直感的に、そしてスピーディーに 3D ペイントをすることができるようになったのである。もちろんこうやって書いてると、もっと平面で書きたいとか、開いてみた時にどんな風になるのか知りたいというものもあると思うので、そういう際には、アクションメニューの 3D から 2D テクスチャーを表示のチェックにオンを入れよう。そうすると、こんな感じで、今自分の絵がどんな風に書かれているのかをチェックすることができるので、この状態でこんな風に書いた後に 2D テクスチャーを表示のチェックをオフにすれば、また 3D にした状態でチェックすることもできるのである。こんな風に気軽に、そしてスピーディーに 3D モデルにペイントができるようになっているのである。で、もちろんレイヤーの状態っていうのはこんな感じで、各レイヤーごとにこうやってレイヤーも分かれているであるし、新規レイヤーを追加してこうやって上に追加で書くこともできると。で、もちろん書いたレイヤーというのはこれまでと同じように表示、非表示や不透明度の調整、そして合成モードの変更もできるので、3D のソフトで書いているということはほとんど気にせずに、これまでのプロクリエイトや 2D ペイントソフトであるようなレイヤーの使い方で絵を描くことができるという 3D ペイントソフトとしてはとても画期的な機能を備えたのである。もちろん今回はサンプルモデルの 3D を取り込んだが、自作の 3D モデルも読み込むことができるので、自分のキャラクターのテクスチャーを描いてみる、もしくは 3D モデルに色を塗ってみたいというものは、このプロクリエイトを使うという選択肢もできてきたということを知っていてほしいのであるぞ。では、今回のプロクリエイトバージョン 5.2、マオが一番気に入っている新機能を紹介しようと思うのである。それが、アクションの中にあるキャンバスのページアシストという機能である。こちらにチェックを入れると画面下にページアシストという機能が出てくる。まあ、このまま普通にこうやって絵を描いた後にこのページアシストの新規ページというのを押そう。すると新しい空白のページが用意されて新しい絵を描くことができる。そしてまた新規ページを押せば、押せば押すだけ新規ページが作られるようになるのである。そして下のアイコンを押せば、前のページ、次のページへと動かすことができるのである。まあ、どういう仕組みかといえば、レイヤーを見てほしいのだが、この通り作ったレイヤーのページアシストで新規ページを作るたびに、2ページ目、3ページ目、4ページ目、5ページ目と、新規レイヤーが作られ、漫画作品などを書くときのサポートをしてくれるという機能なのである。なので別にこのページアシストの新規ページを押さなくても、新規レイヤーを押せばこの通り6ページ目にページを追加することができるというものになるのである。まあ、ただこれで漫画機能のアシストと言っても、レイヤー1枚しか使えないんじゃ、こうラフの漫画は描けても作画はできないんじゃないかと思っているものは多いかもしれない。しかしよく見てほしいのだが、このレイヤー一つに対して1ページという管理ということは、このように新規グループにするとページ数が1枚になっているのがわかるであろうか。まあ、なのでグループを増やせばグループが1ページとして扱うことができる。つまりこのレイヤーにラフを書いたレイヤーがあれば、それの不透明度をこうやって調整して、そしてこのように新規のレイヤーに
新しく成長することができるということも可能になるのである。なのでこの新規グループで1ページ扱いできるという機能を使いこなせば、このように複数のページの中に漫画用の枠線やトンボを用意しておき、新規レイヤーを作成して、これで漫画を描くという作業もできるようになるのである。ちなみに漫画の枠線などを引きたいときには、キャンバスのページアシスト、そして描画ガイドを引いて、まあ、グリッドのサイズもちょっとミリとかにしておいて、でアシストされた描画にチェックを入れておけば、ブラシのカリグラフィーの中にあるモノラインというのを使えば、筆圧の効かないペンを作ることができるので、こうやってガイドラインに沿って簡単に枠線を引くことができるようになるので、でこうやってはみ出した部分は簡単に枠線を作ることができるので、でここでアシストされた描画のチェックを外して描画ガイドをオフにすれば、あとは新規レイヤーを作ってイラストを描くように作画をしていけばよいというふうになるのである。もしなプロクリエイトでもっと漫画の描き方を見てみたい、具体的な漫画の描き方を知りたいというものがおれば、ぜひ動画のコメントに言っていただき、もし多いようであればプロクリエイトで描く漫画の描き方という講座をやってみようと思うので、興味のある方はぜひぜひコメントしていただけると嬉しいのであるぞ。このようにページアシスト機能を使えば、簡単にプロクリエイトで複数ページの漫画を描くことができるようになるというのが分かったであろうか。というわけでいかがだったかの？本当に新たな機能が多数収録されたバージョン 5.2 であったが、より多くの方に様々な表現方法ができるアップデートになったというのが伝わったであろうか。目新しく、そして新たな創造性を刺激することのできるアップデートなのであった。また今後もプロクリエイト関連の動画を出していこうと思うので、興味のある方はぜひぜひチャンネル登録していただけると嬉しいのであるぞ。ではでは、なのである。動画のご視聴、誠にありがとうなのであった。よければチャンネル登録、高評価、そして SNS のフォローなどよろしくお願いいたすのであるぞ。